まず会社とかでジムの椅子で行っている場合は背もたれにかからないで、体を起こした状態で行ってください。そしたらまず肘を手でフックします。軽く。その後に両頸筋を使って肩甲骨をこういうふうに寄せるように、胸を張って肩甲骨を寄せるようにしてください。ここは力入れなくて大丈夫です。その状態で首はだから力が抜けますよね。こう胸を張って両頸筋を引くので首の力がうまく抜けていることを確認してください。その後にねじります。で10秒ぐらい両頸筋が縮められて気持ちよく使われているのを確認してあげてください。スーッと力を抜きます。パソコン作業で疲れた伸ばされすぎた両頸筋を縮めてリラックスしてあげます。ヒューねじります。この時に骨盤がこういう風にして動きます。骨盤が動く。こちらの膝が前に出てこちらの膝が中側に入るって感じで、これ骨盤の動きが上半身の両頸筋に伝わってきます。こういう感じですね。で、首の筋肉もリラックスしていることを確認してください。10秒ぐらい両頸筋をちょっと縮めてあげて気持ちよくリラックスしている感じを味わっていただいて、ため息でリラックス。で、10秒ぐらいリラックスして力を抜いた状態を味わってください。それによって両頸筋が伸びてきます。リラックスします。という感じで、これを2回左右で2回ずつ行ってください。そうすると両頸筋がリラックスして肩こりが解消いたします。ぜひ行ってください。